はい、今日は、まあいいや、今回はレスキューラビットじゃなく、レスキュー猫キャット狙いで、このパックを買いました。このパックで出るっけ？レスキューキャット。まあいいや。多分出る。と、これを買ったら2枚。プロモ。確かこれ300円で1枚でしたよね、このパック。こういうセットのはず。ウサギが死んだ。What？ ちょっと嫌ですね、あのおばさん。まあ、プロモから開けていきましょう。時間も押してるんでね。カード切ったら最悪で。まあ、トークン持ってる。フィッシュ。はい。犬が泣いてるよ。マスクチェンジ。そのドラゴン持ってるよ。はい。じゃあ本題。来たれ。レスキューキャット。確かノーマルだったはず。お。出ねえよ。サスケ。それだはずね。やばい。レスキューキャット。猫欲しいよ、俺。ゴミが。左右を。これ出ないフラグじゃない？おー、メビウス。メビウス。いいんじゃない？確か、ゴールドバッグ2090に入ってたはず、メビウスちゃんは。どっちだっけ？いいや。おい、マジかよ。レスキューキャット来ないよ。来なかった。マジやだ。あれ、終わり？うっそーん。マジかよ。メビウス1枚とか。ありえねえ。ミミックいらんっつうの。せめてスーパー来いよ。スーパー。ウルトラか。ウルトラだよ。メビウスか。まあ、カーバリ入れようかな。カーバリ入れよう。間違えた。ちょっと待って。いいや、カーバリ。これ入れようかな。入れるよ。入れねえよ。まあいいや。今日はこの辺にしましょうか。それでは、さよなら。